医者に見せてご覧になれば。エンドハウスっていうの。気に入ってるんですけど、今にも壊れそう。ここにはあまりいないの。こっちにいるときはいつも賑やかな人たちが大勢出入りしてるわ。亡霊がいるとしたらきっと私を守ってくれてるわ。この3日間に3度も危うく死を免れたんですもの。ああやだわ、この蜂平気で顔の前に飛んでくるんだから。ジョージ、さあそれじゃジョージ行きましょうか。フレディとジムが待ってるでしょ。おはよう、クーリーさん。おかげさまでね。先日初版本のオークションがございましたでしょう。何か落とせまして？急いで。お分かりでしょうけど急いでるの。あら、そうなの。ですからそこをなんとか、クーリーさん。最善を尽くしてね。じゃあお願いしましたよ。我々はまだホームズ卿を諦めたわけじゃないのよ。この次は奴と引き換えに今捕まっているアイルランド人政治犯の全員釈放を狙うんだから、そのために英気を養っておかなくちゃ。バイダウォーレンですわ。メッセージ聞いたわ。今夜電話する。仕事に遅れそうなの。本当に遅れそうなの。ご親切はありがたいんですが、ハイベリーを離れる気はありません。ご親切はありがたいんですが、ハイベリーを離れる気はありません。愛してないとパトリックにちゃんと言ったわ。決闘を選んだのはあなたよ。でも挑戦を受けたじゃない。彼の兄弟が殺しに来る。ここにいたら危険だわ。時が解決してくれるわ。私が彼の家族と話すからきっと分かってくれる。馬車を乗り換えて魚車は信用できる。エジンバラで船に乗る手配をしてくれるわ。いろいろな経験をして賢くなってね。一月でも遅れたらその時は絶対許さないから。話があるの。あなたとお付き合いすることをやめにしたいの。これ以上私たちうまくやって結構ないわ。だって二人とも人生に求めるものが違いすぎる。いや全く違うわ。週末には必ず彼女が来て泊まっていく半同棲生活って、それとも私たちの関係そのものがほとんど恋人みたいだけど本物ではないってことかしら。おやすみスティムソン。アヒルごちそうさま。ガリラヤ湖みたいな聖地だったら別だろうけど。幽霊を信じる？そう、私もよ。本棚にもカメラを設置して。エネルギーよ。喧嘩やセックスの時と同じように死ぬ時もエネルギーが発生する。殺されたとなったらなおさらよ。霊イコールエネルギー。大抵は空中に放散するけど、たまに閉じ込められてしまう場合もある。それが放出されるの。これはその研究。いいえ、勝手にやってる。干渉なんかしないわよ、お互いにね。そんな仕事してないわ。昔は常時ここに100人ぐらいの患者さんがいたけど、今はたった10人。でも皆さんの経歴からすると退屈する人はいないでしょうね。この人はジャック・ベネット。ここの雑務係。こちらマロイさん。必要なものがあったらジャックに言って。ここの主みたいな人だから。マニー、マロイさんよ。栄養つけてあげてね。ゲルバート、そちらマロイさん。悪魔はみんな持ってる。でも魔物の存在は信じるのやめたの。それ彼女の。待って、連絡が取れないってどうして？明日の新聞も見ない方がいい。せめて子供たちには言っておいたら。立派な父親だわね、スティーブン。だってしら切ったでしょ。じゃあ彼女の次は？タバコ吸ってるって知ったらルイパニクるわ。おかしいわね、自分はガンガン飲んでるくせに。来週子供たちがおじいちゃんの家に行っていないからうちに戻るって言ったのね。私と二人になれるから。そこで浮気してること言おうと思ってたんでしょ。遊びのつもりだったんならなんでわざわざ言うわけ。この週末は私の番だったでしょ。あなたらしくない。あら、アイク、どうしてた？いい子だった？よしよし。ねえ、どうしたの？してるけど。ジェニーから電話があった。サッカーの試合見に行ったんですって？あなたのことを心配してるからよ。私だって辛い。だから別れたの。ほら、アイク、ママのお家に行きましょう。今度は電話してから来るわね。馬を買いました。誰が見てもローマで一番いい馬です。王子様へ送りますが、あなたにガリアへ届けてもらって、ローマに凱旋されたらみんなが贈り物だから一番乗りするのです。まだ子供のあなたが大好きな王子様のために命を懸けて一人で美しい白馬にまたがり陣営に乗りつけるのです。忘れがたい贈り物よ。奴隷たちが守ります。あなたは絶対安全です。このお母様を喜ばせてちょうだい。その財団の責任者はあなたよね。この7年間ね、不動産はどうなったの？あなたカジノを抵当に入れたでしょ。知り合いがね、銀行の役員なの。
それはどうもご親切に。じゃああなたの預金の明細を見せてもらえるかしら。の読み上げの時に一応帳簿も調べさせてもらうわ。すべて私に何かあった場合に備えてね。で明日の3時きっかりにまた来るわ。それまで私に何もなければいいけど。ならどうせよとひたすら恐れおののき神の前にひざまずいて詫びよとでも。神々には人間の信仰が欠かせない。でも我らは神を必要とせぬ。娘を見るがよい。かほどに美しい娘がまたと言おうか。彼女こそギリシャ一の美女、女神アフロディーテよりも美しい。神さえも羨む美しさ。今我らこそが神とな。では判事、最初にパトリック・ジェーンの記録をご覧ください。レッド・ジョンに家族を殺された。ローレライはレッド・ジョンと近い存在です。その彼がどうやったら客観性を持って容疑者と向き合えるんでしょうか。何の訓練も受けていない素人です。それだけでも CBI に資格がないのは明らかです。加えて言いますと、ミス・マーティンズは我々にジェーンだと供述しています。それが彼の自信の根拠かも。私のことよ。サマーハウスという自叙伝なの。あなたも書いたら楽しいわよ。多少の経験があると書きやすいけれど、あなた経験豊富なんでしょう。あなたの奥様をお借りするわよ。新しい帽子を。そこがポイントよ。想像通り。私のオフィスで一緒に飲みましょう。ちょうど今作っていたのよ。それはどこにいると思うかによるわね。シンガポールは日が沈んだでしょうから、シンガポールスリングを。アレクサンダーは優等学呼ぼってるの。今夜は泊まっていくんでしょ。息子は政治家や医者や法律家になれた。お食事は足りた？スレッシュさん。私の兄は29歳で議員になったの。どう思う？素晴らしい夜だわ。私は幸せ者ね。たくさんの愛に囲まれて。ああ、来てくれてよかった。